カメレオンです。どうも、ルイティンです。はい、今日は目を開けたままくしゃみをできるかという実験をしていきたいと思います。はい、それではこのティッシュでやっていきたいと思います。難しいですね、これ。2回目挑戦します。もう一丁。止まった。なんか目を開けたら止まりました。なんか目開けると止まるんだけど。どうすか？判定は？くそ、もう一丁。反対の。出ねえな。いけたんですかこれ。はい、というわけで以上、カメレオン・ルイティンの部屋でした。カメレオンのご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、良ければお願いします。コメントや依頼などもどしどしよろしくお願いします。それでは皆さん、じゃあ。